私今日ここに来るにあたって撮影した時のスマホでの日付のスケジュールをこうどんな風にしてたのかなって見てたんですけども、会社を辞めてハローワークに通ったりしてる頃に撮影をしてるっていうのを思い出しまして、まだあの撮影の現場経験っていうのが2回か3回あるかないかぐらいで、セリフは覚えないといけない、でも何していいかがわからないので、監督にほとんどああやってください、こうやってくださいっていうふうに言っていただかないと動けなかったんですね。で、ドキドキしながら毎日芸大に夏通ってたなっていうのを思い出しました。でもすごく楽しくてルンルンで、自分が大学に通ってる時よりも何倍も楽しく大学という学校に通ってたなっていうのが思い出です。僕はあの笹本さんとの思い出がちょっとこの撮影じゃないんですけど、初めて笹本さんと会ったのが大阪芸大の先輩で、その西口さんっていうのは夕張グランプリとかっていう監督さんがいるんですけど、その人の現場で笹本さん、その人の現場で僕は役者として呼ばれて、笹本さんも役者として出てたんですけど、初めましてって会ったら、その笹本さんのそのシーンがあれですよね、学校の門の上に立って飴を食って吐き出して主人公の頭にぶつけるっていう狂ったシーンではい、あれびっくりしました。これが噂に聞く大阪芸大のわけのわからん扱いやなっていうので、それを完璧にやられてて、何事もなくお疲れ様でしたって去っていく姿を見て、ああ笹本さんなら、うん、大体できるかいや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 申し訳ございませんでした本当にでも本当楽しくて、この世界に引き込んでいただいたのがこの作品と監督です。そうなんですよね、そう以上です。じゃあさ、あ、お久しぶりです。